バードという曲です。私ホーリーバジルって作ってるんですよね。皆さん知ってるけどびっくりしたの。ホーリーバジル似てるでしょそう何かのご縁だと思います。こういうのもね。はい、じゃあホーリーバードです。飲み込んだ